穴の川は北海道札幌市南区石山地区を流れる石狩川水系と夜平川支流の一級河川である。長さ 9.4km のうち下流より 4.2km の区間と穴の川放水路の 0.1km は一級河川として北海道が管理している。北海道札幌市南区のマコマナイスキー場がある標高 460m の山の北の谷に 源を発し、石山地区は北東に流れる。上流部は、丘陵の林の中だが、数百メートルで高地に出てくる。山から出たところは幅200メートルの南北に細長い、平地で、川はその右の橋を流れる。川から見ると、平地を左岸に、丘陵の線に沿った休憩車が、右岸になる。左岸は、農地と住宅地で、現在の住所地名は、上、町目なしの、 石山だが、昔は石山ロックと呼ばれた。今もバス停の名前やロック会館にその地名が残っている。途中、穴の川中央緑地で小沢川を合わせる。穴の川の下流は、豊平川の河岸岸球を北東に流れる。下流部は、石山に城、上、町名をつけて区分した住宅地である。内西部は昔、穴の沢と言ったが、今は、石山の一部である。 段急部への入り口には穴の川緑地ともみじ公園がある。穴の川緑地には住民の手で維持されているハーブの小道があり、年に一度ハーブピクニックを催す。下流部の石山2畳3丁目と4丁目の境で流れは2つに分かれる。左に向かう方が水量が多い穴の川放水路で長さ約150メートルある。右に向かうのが元からの穴の川で、 東に約500メートル行ったところで石山川を合わせる。その後、昔の採石場を公園に改装した石山緑地を右にして北に流れ、石山一条一丁目を通って豊平川に合流する。ごく短い上流部を除き流路のほとんどがコンクリートで護岸されている。札幌市豊平川崎科学館は1997年に穴の川上流で、 淡水魚の最終調査を行ったが、おしょろこま1を確認しただけで、豊平川支流の他の河川と比べて少なかった。科学館はこのおしょろこまも飼われていたものが、逃げ出したのではないかと推測している。穴の川放水路の協力、ありがとうございます。